はい、お疲れ様です。今日はね、3000円企画の方やっていこうと思います。まず最初にバイブレーションとラバージグをロストしております。なんでもうスピラベとフラップスラップしかございません。あとワーム、なんでなんか秋っぽい釣りになりそうなんですけど、あと2本ねやっていこうと思います。まあ取れるっしょ。もうちょっとオープンに向けて入れていけるものがなくなったのは辛いっすね。まあとりあえず身軽にいけるんでスピナウェイ1本で、あっちのワンドの方も回ってみようと思います。はい、2箇所目です。ちょっとさっきのところはイノシシを取ってらしたんで移動してきました。今日はなんか変にクリアだし、この池なんか魚が動いてない気がするぞ。はい、3000円企画ね、ちょっと最後の池前、ここ何で釣った128で釣った池が来たんですけど、ねどうもまだドアホーのバカタレがいるみたいで、ちょっと拾える範囲ゴミを拾っていこうと思います。で、まあ、ネストあるんでネストのバスをネットですくってルアー引っ掛けて釣れたことにしようかなという魂胆です。違うからね。よいしょ。あのさ、何マイクロプラスチックとか言われてる時代にさ、よくこんなもん捨てれるよね。あのね、もう今釣り人だからどうこうじゃなくて、人間としてどうこうっていう話になってるから、こういうこと。わかる？わからんから捨てるんだろうな。釣り場で飯食うなよ。100均のジグヘッドが安いからってさ、100均で買ってゴミ捨てんなよ。どうせ100円のルアー使うようなやつ、回収努力もろくにしねえんだろ。ほんと、マジどうかと思うわ。つゆ、ざるそばか冷やし中華か食うな。ええけどゴミは持って帰れの。言ってること分かりますか？
心当たりあるやつをお前意外にしとけよ。こんなもんかな。よし、ダイソーで道具を買ってきて釣り場に捨てないでください。まあね、梱包の問題とかもあるけどね。ダメだよ、お前のゴミは拾ってやったからな。礼言いに来いよ。飛ぶ取る、あ、降りたくないよね。取れるかな。あーでもこの下ゴミあるね。ちょっとゴミ拾おうか。ちゃんとその辺に見えます、いっぱいいるけど一旦荒らすか。いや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 、はい、目玉焼きトースト絶対うまいじゃんこれ。俺も食べてえわ、昼飯食ってないから。はい、ガム、あのペットボトルはちょっとあれだな、ネットがいるやつやな。いやー、ヘビとか嫌だ、マジで勘弁してくれ。焦るわ、なんで人のゴミ。もうマジラインクズとかほんとやめて。ね、釣りするのはいいけどね、その辺ちゃんとしましょうね。できないんなら釣りしないでください。ね、池だけじゃなくてもう今海までね、そういう問題広がってますからね、ダメですよ。お前なんや、車のライトってどうしたらいいん。まあいいか、とりあえず拾うか。で、はい、また CN500 です。おそらく黄色いラインが落ちてます。ライトってどうしたらいいんかね。粗大ゴミか。ほらジグヘッドよ、ほら安いからってね、数買ってポイポイしない。はい、じゃあゴミも拾ったし、サクッと釣りしていきましょうかね。ゴミ捨てるやつはほんまに釣りすんだよ、もう。自分のゴミすら拾えないやつなんかな。魚釣りしなくていい。絶対釣れる今日。ゴミ拾ったし。捨てたやつどうせ釣れてねえんだろう。日頃の行いだよ。ここ多分2段3段ぐらいになってるんだと思うから、この辺流しとくか。あ、いやいや、風風、そこじゃないんだよ、もうちょっと大きなんだよ。あれね、ゴミを拾ってくれる方もいるんでね。で今本当にね、多分世界的に問題になってますよ、ペットボトル、プラスチックのゴミ海に流れ着いてね、魚が食べちゃう。最近ではなんかそれをまた人間が食べちゃうっていうのが発生してるみたいで、いやここは池だから関係ないだろうって思ってる人ね、それちょっとどうかと思って、考え方、頭が悪い考え方だと思いますよそれは。ここだったらいい、あっこだったらいい、ゴミ箱しかダメですからね、ゴミを捨てるのは。自分家に持って帰る、買ったコンビニに捨てさせてもらう。わかるか、日本語わかるか、通じるか。そんなこともう今更言わすなよ、ガキじゃねえんだから。ああ、わからんな。ガキの可能性もあるな。100均のジグヘッドと蛍光浮きのレシートあったね。お前時間あれしてあれしたらわかるんだからな。気をつけろ。不法投棄だからな、ゴミも。で、ゴミ拾ってくれてる方ね、気をつけてくださいよ。
根掛かりした自転車とか原付とか粗大ゴミとか一緒に持ち上げるのはいいけど、持ち上げたゴミちゃんと持って帰ってくださいね。そういうリスクありますからね。あげたまんま帰ったりしたらまたやられちゃいますよ。すっげーパックラするじゃん。くそ。ね、バレないからいいとか誰もいないからいいとかね、そういうのじゃないからね。そういう人間ってバレなかったら犯罪でも平気でするんだろうねと思っちゃうよね。だから釣り人ってマナーが悪いだのなんだのかんだの言われるんよ。愚痴っぽくなってきたな。やべえな。こっち側だよな、やっぱり好きな目で釣れるサイズって。ギルがいっぱいいるんだよ。釣るだけならストレートワーム、ノーシンカー投げたいよ。でも全然ダメじゃねえか。こうやってね、ビッグベイト投げたり3000円企画で普通のルアー投げてたりしてるとね、春ってほんとビッグベイトに反応する魚多いんだなって思いますね。まあいろんな状況が重なってるのもあるだろうけど、っていうかギルがめっちゃいる、ここ、それの下についてないかな。やばいよね、なんでこんな釣れんの。今度のしちょっと枝の先に引っ掛けるか。これを飛び越えさせます。ポンとポンと、前より反応が悪くなってる。いいんだよ、動画見てね、釣りに来てくれるのは。場所が分かって、ああそこ釣れるんだ、全然参考にしてもらってもいいんだけどね、ゴミだけはやめてくださいね。どうせあいつが拾うだろうって言って捨ててんなら、お前絶対特定してやるからな、覚えとけ。誰が風が吹いたらスピナメとか言った。投げづらいだけだからマジで。いや、コバスめっちゃおるやんけ、そこ釣れて。釣れてよ。までの風いらんて。やめよう、ちょっと鼻水がつらい。はい、結局バイトも何もなく3本目の動画を終わろうと思います。やばいです。あと1本で2匹釣らないとダメです。まあ今日が17日だから、まああと2週間ぐらいあるんで、ちょっと行ける範囲は頑張って
はい、釣っていこうと思います。最初に言ったようにね、もうスピナベとフラップスラップ、ミブラーパッチとフラップスラップしかないんで、ちょっと巻くしかできんすね。もうテキサスもありかな。テキサスもいいか、やっちゃうか。まだワーム残ってるし、くそ。はい、じゃあそんな感じで3本目の3000円企画4月度終わろうと思います。今回はバカが拾ってたゴミを拾う会、そんな感じです。まああと1回で2本釣るんで期待しててください。やるときはやるんで、知らんけど、お願いします。ありがとうございました。また次回。そろそろなんか視聴者さんと一緒に釣りに行くってヒデさんが言ってたんで、そちらの方も楽しみにお待ちください。はい、ありがとうございました。